かったいいしです。割れると思う人。行くよ。まい<ー> <laughs> ちゃんです。まいちゃんです。まいちゃんです。まいちゃんは、まいちゃんは五番目。五番目の子です。日本では。多い方です。 奥さんにとっては、僕6人目の子供かもしれない、ね。一番手がかかると。とこれが僕の宝物。彼女に買っていいよって言ってもらうまで、6年かかりました。ってみたい6年。一緒に行って、すごく。楽で楽しみ。飽きないです、ね、<laughs> あ、そう、まあ。よかったね。外資系の。 食品販売ををしててる会社のの日本の代表をやってます若い時は働くことが大事だと思ってたので仕事ばっかりしてましたけどその時に子どもの成長とか見るそういう時間を多分犠牲にしてたと思うので今はもうそれはやらないですね。 息子にサーフィンを教える時があるんですけども息子には自分が今どこに立ってるかあのちゃんと目印を見つけてそこから流れていかないように気をつけるようにいつも言いますサーフィンを教える時に自分の進みたい方を見るように、えー、言うんですけどもでもみんな怖いので足元をやっぱり見てしまうんですけど足元ばっかり見てると。 どこに行くかが先が見えないのでやっぱりすぐ転んでしまうんですよね人生も似てるかなと思いますね目先のことばっかりやってると遠い先が見えてないので自分がどこに行きたいのか何にしたらいいのかがわからないので転んでしまうんじゃないかなと思いますね何かしらないけいつも嬉しいので笑ってます特に海に来たらもう笑いが止まらないですみんなも海に行った方がいいね 子供の成長は早いのでなるべく全部を見ておきたいですね私は家族の幸せが自分の幸せだと信じています父親という仕事が一番好きな仕事だと信じています私は5人の子供の父親です私は奥さんのグッドパートナーです僕は6人目の子供です私はサーファーです 私の名前はタカラカズタですそして私はモルモンです